はい、再開パート52です。ね。専務実況、パート52です。ちょっと、時間の関係でバスッと切って、バスッと切って始めてますけど、また今度ね。はあ。なんかさ、メモをもらって、何またこ、はあ。メモ埋めてさ、食堂のあたりをまだうろついてるらしい。まだ職場に話しかけてみるか。職場に、はい、おばさん、どうお金のあると、いや、はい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 、この髪の感じがすごくリアル。折った髪を広げてやる。この辺にいなきゃどこにもいないぞ。おかしいな、食堂ってここだよな。いるならこの辺、イベントが起こるなら、これにかけて、これにかけてみて、この辺ブラブラするっつうのはなんだか、なんだか不毛な気がするが、不毛だな。マーク、なんかマーク、リョウ、やばそうなら手を引けとしか注文がつけられない。食堂のあたりをうろついていたらってのが、まあ可能性あるなら夜、日が暮れてからだな。7時以降に日が暮れてからだな。そこで何かあるかどうか。ん？マッドエンジェルスの、知ってりゃ殺されるぜ。ちょっといいかな。なんだよ。この人なんだっけ。マッドエンジェルスの、知るかよ。なんだっけこの人。緑のおっさん。何かイベントがあると思うでしょ。違うんだな。ただ火が灯るだけなんだな。でもこれ動画を上げたのを見てみるとさ、火が黄昏時、電気がつくまでの時間の暗さってすごいよな。全然見えんもん。バイオハザードの面ぐらい見えなくなってる。ここがマッドエンジェルスの本拠地なんだから、ここら辺でいつもたむろしていて、いつも戦えてもいいぐらいだよな。数人ボコって終わりみたいな。あ、今雨降ってる。ちょっと雨降ってない、降ってるかなと思ったけど降ってはなかった。いや降ってる、あ降ってるね。動画では分かってないかもしれない、ちょっと雨が降ってます。こんだけさらさら雨降っててそんなに重くなってないのはすごいね。スーパーマグネチック乳乳ならもう確実に重くなってるところだ。マーク、もう帰るのかい。マーク、ヘイマーク。マーク、リョウ、あんまり深入りしない方がいい。説教されている。お、なんか見てる。何見てんの。ちょっといいかな。マッドエンジェルス、知ってるよ。はいはい、何か見てる。これバイト仲間の人に情報を得て、一応この辺ブラブラしてるけど何もなかったら訴訟もんだな。すみません、用事があるので。はい、訴訟、何もない。誰もおらんやないか。ランニングしてる人発見。ランニングしてる人、ランニングしてる人、ちょっと止まってもらっていいですか。ちょっと ランニングしてる人、全然。もう少しこの辺で話を聞いてみるか。まだ帰れんのか。ここは。すいません、どうしました。あ、いえ。リアルな感じのやり取りをしてしまった。食堂のあたりをまだうろついている。食堂のあたりってここじゃん。
まさにここじゃん。じゃあ食堂の中か。もう食堂閉まるぞ。バーン。あの OL 組を二人組は未だまだ話してるし。ここだよな。休憩所は食堂とは言わないよな。こういう情報ってゲーム内の情報がなんか間違った情報が伝えられるってことがあったらもうたまったもんじゃないよな。7時47分。まあ何もねえわな。誰もいないし何もない。一応すいません。聞いてみるか。はいはい。マッドエンジェル。ちょっと大きな。そうですか。はい。じゃあね。何の情報も得られそうにない。まったりと。Take it easy、リオ。Take it easy で行こう。気楽に行こう。何か起こるということの方が珍しい。何もない方が普通なんだ。シェムーの世界においては多分何もないことの時間の方が多い。何もないがある。そういう気持ちでやっていこう。いやしかしもう帰りだな。8時になったら帰っていいでしょ。8時半帰宅。それこそあれかな、あの気象に話を伺った方がいいかもしれない。流殺があるという話。まあ電話代かけてみるか。またテレフォンタイム電話だけかけてみるか。人がいたよな。あれじいさん、なんで。おじさん、今はちと気だるくてのう。かまわんでくれんかのはい。なんもねえな。なんもねえ。もう多分帰れる。8時半ともなれば、8時を超えれば帰れるでしょ。ここもほらね。ああ行った。ちょうど行った。板電かけよう。ゼロ。どっちだ。22の方かな。22-5508。とりあえず陳大臣に電話をかけてみる。もしもし。はずきくん。ああ。あの時はごめんね。わがまま言っちゃって。気にするな。うん。原崎、あんまり思い詰めるな。うん。ありがとう。じゃあ切るね。ああ。なんだったんだ。あれ？また間違えたか俺は。間違い電話で仲良く。6 8 6 1 5 6 4 7。
っちか。あー、で、バスが、バスが行っちゃった。9時15分だ。どうしたら次は全然帰ってこれんぞ、町に。もしもし、父なる天、九つの竜、九つの一瞬迷った。母なる地、我が友、我が友。第八倉庫だ。賃貸人をお願いします。失礼ですが、そちらは葉月と言います。お待ちください。葉月か。ああ、聞きたいことがある。賃貸人と会わせてくれ。親父は今はいない。ならお前でもいい。話があるんだ。来たければ勝手に来い。京都は行ってないでもいいんかな。そろそろ帰るか。京都は行ってないもありなんかな。次の日に行きます。ずっともしかしたら待ってるかもしれんけど、待たせとこう。やつは待たせとく。待つのもあれだな。待つのもまたシェンム。そう言っておこう。待つのもまたシェンム。この5分、この5分をさ、もう待つしかないんだもんね。この5分を時間飛ばすこともできない。ああ、まあできないわけしない、できることがないわけじゃない。この間に技師をこう眺めるとかさ、腰崩しの武の境地、達するは頬にあらず。違う、手から。あ、いや、というふうにね、時間潰すようになってるんですね。技証をこう見ながらね、バスが来るのを待ってる。それもまたシェンムですね。気合の入ってねえ実況だな。ほんでしゃべくり倒していった方がいいんじゃねえか。そんな気もするけど、テンション上がれるわけないでしょこんなの。ねえ、もう、まあ、まったりとやっていく。まったりとね、現実に疲れた人がなんか、このシェンムの動画にたどり着いてくれたらいいね。そしたら、まったり聞いちゃってくれ。まったりと、そんなの。肩肘張ってね、やっていくぜ、実況っていう、そういうの。この実況でもっても、生活かかっとんじゃう、あれっていう、そういうような気持ちじゃなくて、もう、だらーっとこう、だらーっと見ていただければ、そういうのでもいいんじゃないかなと。ね。別にお金を稼ごうってわけじゃない。シェンムーでお金を稼ごうってわけ。シェンムーの実況を見てくれてありがとうございます。そこまでのこともよく考えてない。本当のところ。ただ、撮ってるだけなんだから。でも見てくれる人も別にもう、その、なんかもう、気楽に見ちゃう。原崎葉月くん。カナダには、いつ行くんだ。まだ、はっきりとは。向こうの準備もあるから。でも、もうすぐだと思う。そうか。うん。時々連絡するね。こうしてみると原崎かわいいな。こうしてみると葉月くん、店番があるから。また。でも足が寒そうって、ね、感想はどうして思っちゃうね。足が寒そう。はあ、もう早く香港に渡るべきだな。香港ではある程度出会いがあるのを知っている。ある程度出会いがあるのか。シェム1の方では原崎しかいないが、原崎しか選べないが、2ではちょっとギャルゲー感が出てるの俺は知っている。だからちょっとやりたいんだ、シェム2。このなんかちょっと仲良くなった原崎すらも別れるというのがなんか寂しいっす。もう帰るだけ、お家に帰るだけ。あれ？道間違えた？雪がなんか、雪が積もり出してない？道の雪の量が増えてる気がする。気のせいだろうね。この辺りで家の方をさ、マッドエンジェルスが襲いにかかってきたら熱い展開だよな。イネさんが人質に、福さんがボコボコに。しかし本当に猫消えたな。
つの間にや猫がいない。うん、どう見ても猫いねえな。狐はいる。死んだか、この寒さで。この寒さで餌もなく、誰か人の家に、人の手に渡ったのであればまだ生きられるかもしれない。子猫だからな。危ないだろう。危ないというか、吐かない、命吐かなくなってるかもしれない。まあ時間的にはちょうどいいな。やっぱパート3つに1日分がパート3つ分みたいな感じだね。シェンムーの感じだと、シェンムー世界内時間は、シェンムー内時間はそんな感じで進んでますね。1日がパー3パート分、1時間ぐらいか、1日1時間ぐらいか。そういうことはまあ60回として20時間ぐらいやればまあなんとかって感じかな、形になるって感じかな。イネさん、リョウさん、とやかく。わかった、それじゃあ、はい、やりとりが同じ。どうせ福さんに話しかけてもらえだろう。早く帰ってください、早く帰ってきてくださいねみたいなこと言うだけだ、言うだけでしょ。最近福さんとも手合わせしてないし。リョウさん、俺が言うのも変すけど、ほい、あまり無茶しないでください。ああ、わかった。わかってない、この分かったの薄っぺらさ。そろそろ寝るか。寝るか、なんつったんだろうな。分かってないのに分かったっていうの俺あんまり好きじゃないな。いや、分かってないって言っちゃう、そういう時。正直。じゃあここまでにしましょうか。パート52でし、でし、パート52かな。うん、いやー、なんかあんま何もない回だったな。申し訳ないっす。ちょっと何もない上にちょっと動画撮るのに疲れてしまっていた。申し訳ない。こういう回もありますということでね。ほな、まあ、次はね、また気持ち新たに気合い入れて入っていくのでね、パート53をお待ちください。ほな、また。